こんにちは。今日のテーマは介護の労働基準法違反です。介護職の方とお話ししていると、以前勤めていた介護施設実はブラックだったというようなお声よくお聞きします。そこで今回は介護現場の労働環境について、考えていきたいと思います。1、介護職の長時間労働激務。2、このルールは法律違反、ケース別判定。3、自分の施設が労働基準法違反だったら取るべき対処法。4、ホワイト施設の見極め方。最後にポイントです。1、介護職の長時間労働激務。介護の仕事の特徴としていくつかあるかなというふうに思います。例えば1つ目、7割以上が16時間移動の夜勤と。日本医労連の調査では、介護施設の7割が16時間以上勤務するという二交代制の夜勤シフトを取り入れているというところです。で、本来ですね、職員さんの負担考えてみると、例えば早出、日勤、夜勤というような形で三交代制のシフトを取った方が、体の負担としては少ないのかなというふうに思います。ただそれをやろうとするとかなり人手が必要になってきますので、人手不足の介護業界というところでは二交代制が主流になっているかなというふうに思います。で、実際の声としても、例えば月8回9回夜勤入っていますというようなお声をよくお聞きしています。2つ目の介護の仕事の特徴としては、ワンオペ介護というのもあると思います。で、人件費の観点からワンオペで回さざるを得ないというような介護施設さんも結構多いかなというふうに思います。全ての利用者さん1人で介護しなきゃいけないという状況になるのは、もちろん身体的な負担もあるんですけども、何か起きた時どうしようというような精神的な負担もかなり大きいんじゃないかなというふうに思います。3つ目の特徴で言えば、サービス残業の横行というのもあるかなと。で、具体例で言うと、日勤の方が残って夜勤の方の一部の業務を手伝ったりであるとか、あるいは日勤の方が朝通常のシフトよりも早めに出て夜勤の方のモーニングケアの一部を手伝ったりっていうような、ケースよくお聞きします。特にですね、朝の時間に関しては人員足りないというようなケースもよくありますので、日勤の方が朝早く出勤するというケースで、ここお給料が出ていればいいと思うんですけども、そこに関してはサービス残業というふうになっているというようなケースよくお聞きします。もちろんホワイトな施設さんもかなりたくさんあるとは思うんですけども、こうした働き方というのが結構大部分を占めている、そんな業界になってしまっているかなというふうに思っています。2、このルールは法律違反、ケース別判定。いくつかのケースに関するご質問を元にしながら解説していきたいと思います。ケース1、夜勤で睡眠や休憩が取れないのは法律違反といったご質問です。例えば16時間の夜勤をするとして、その間に睡眠時間を設けないのは違法じゃないのかというようなご質問になっています。睡眠時間に関しては特に法律的に何か定めがあるというところではございません。ただ休憩に関しては労働基準法でこう定められていると。労働基準法の第34条第1項には、使用者は労働時間が6時間を超える場合には45分以上、8時間を超える場合には60分以上の休憩時間を労働者に与えなければならないと。つまり16時間の夜勤の場合、60分以上の休憩時間を取らないと法律違反というような形になっています。多いケースとしては、うちの施設休憩時間ちゃんと1時間と決まっているんだけれども、一人で夜勤をされてらっしゃるとナースコールで呼び出されることがたくさんあったりだとか、ゆっくり休める状況では全くないというようなケースかなりあるかなというふうに思います。休憩に関してはですね、こうした法律もあります。労働基準法の34条3項において、使用者は休憩時間を自由に利用させなければならない。先ほどの通り、夜勤中の休憩1時間を自由に利用するというのはほぼほぼ不可能な状況なんじゃないかなと思います。ですので、厳密に言うと、大半の方々が夜勤で過ごされている休憩時間というのは、労働基準法でいうところの休憩時間には当たっていないというふうに解釈できるんじゃないかなというふうに思います。ですので、もちろん程度問題もあるとは思うんですけれども、休憩時間に関して労働基準法に違反をしているというような事業所さんもそれなりに多いんじゃないかなというようなところです。ケースの2つ目、欠勤すると罰金。これは法律違反で、お話をいろいろお伺いをしていると、例えば遅刻を3回すると1日分減給をされるであるとか、遅刻をしたら半日分減給をされるであるとか、遅刻とか欠勤に対するペナルティが課されている事業所もそれなりにあるというふうにお聞きします。こちらに関してもある程度ルールが決まっておりまして、例えば1時間の遅刻なのに半日分減給をされてしまうというようなケースに関して考えていきたいと思います。この場合、実際に働かなかった時間のお給料賃金よりも多い、金額が減給をされているというような状況です。こういった場合は、あらかじめ就業規則で決めておくということが必要になっています。その就業規則で、決めうる減給の範囲にもルールが決まっておりまして、1回の額が平均賃金の1日分の半額を超えないこと、あるいは総額が1
賃金支払い期における賃金の総額の10分の1を超えないことというふうにされています。これそれぞれ具体的なケースに当てはめて言うと、例えば1日8000円の賃金の人が遅刻をした場合、その罰金額は半額を超えない4000円以下、月給が30万円の賃金の人であれば賃金の総額30万円の10分の1を超えない月の総額の罰金額が3万円以下であることが必要というふうになっています。こうした形でペナルティ自体は定められるんですけども、就業規則においてその定められる金額幅というところもルールが決まっていますので、ぜひ、ご自身で、勤めてらっしゃるところの就業規則というのを照らし合わせて、見ていただくといいかなというふうに思います。ケースの3つ目、残業代、時間外労働に割増賃金支払われていないんだけれども、これって、違法じゃないのかというご質問です。残業代であるとかの定義とこういうところから確認したいと思うんですが、残業代っていうのは1日8時間あるいは週40時間を超えた労働のことを指します。深夜労働に関しては22時から翌朝5時までの労働のことを指していると。法定休日出勤というのが週1日の法定休日の労働になります。こうした労働をした場合には1時間あたりの賃金、基礎的な時給に対して割増賃金を支払う必要があるというルールになっています。金額自体のルールも決まっていまして、例えば時間外労働に関しては 1.25 倍の賃金が必要、法定休日労働に対しては 1.35 倍、深夜労働に対しては 1.25 倍の賃金が必要になっています。で、時間外労働に加えて深夜も働いているという場合においては 1.5 倍ですし、休日の労働で加えて深夜労働でもあるというところに関しては 1.6 倍というような賃金設定が必要になるというふうになっています。こうした残業代、深夜手当、休日手当に対する違反がもしあった場合と、こういうような時には6ヶ月以下の懲役または30万円以下の罰金が必要というふうなところで罰則の対象にもなっているというところです。いくつかのケースにおいて見てみたんですけども、次は自分の施設がもし労働基準法違反だったらどういうふうにしていくかというのを考えたいと思います。3、自分の施設が労働基準法違反だったら取るべき対処法です。こちらいくつかステップがあるかなというふうに思います。1つ目のステップとしては、まずは職場の管理者さんあるいは上司の方に相談してみるというのがいいかなというふうに思います。まずは、こうした形で相談いただくのが人間関係であるとか信頼関係というところの維持のためにも重要だと思いますし、この相談によって解決をすれば、大事にもならなくて済むというところで、まずは職場の方にご相談いただくというのがいいかなというふうに思います。ただですね、管理職の方に相談をしてもなかなか解決をしないであるとか、そもそも相談するような雰囲気じゃないっていうようなケースもたくさんあると思います。で、2つ目のやり方としては、労働基準監督署に相談申告するというやり方があります。相談の方法はいくつかありまして、メールでもいいですし、お電話でもいいですし、直接、労基署に行って、相談をしてみるというような、そうした手があるというところです。ただですね、なかなか労基署に対して相談をしに行くというのは重たいなというふうに感じられる方がかなり多いんじゃないかなというふうに思います。で、そうした時は、3つ目の手としては、転職をするというところです。一般的な、ブラック施設さんに関してはブラック施設たる原因もありまして、そうした原因を直していく、改善していくということに関しては、そもそも改善するという意思になるかというところもハードルですし、実際にじゃあ改善していこうというふうになったとしても、そこの原因を改善していくにはやっぱりそれなりの時間がかかりますので、さっと動いて転職してしまうというのも手かなというふうに思います。4、ホワイト施設の見極め方。こうしたところでご自身の働いてらっしゃる施設には一旦見切りをつけて、他の施設動いてみようといった時に、じゃあブラックではなくてホワイトの施設に行きたいというのが皆さん思われるところかなというふうに思います。こちらいろいろとですね、外部の情報から見極めるやり方はあるかなというふうに思います。例えば施設のタイプであるとか、そこの施設の歴史であるとか、場所的なところで、ある程度見極めがついたりだとか、あとは求人の内容ですね。よく求人を出しているようなところは、比較的人手不足で、なぜかというとやっぱり人が辞めちゃってるからと、そんな状況な施設が多いであるとか、あとより内部情報を知れれば、職員さんの構成であるとか加算の状況であるとか、そういったところからある程度判断は可能かなというふうに思います。このあたりですね、詳しくご興味がある方はリクエストいただければ、また別の動画でご案内したいと思います。おすすめはですね、一度見学に行くというのがいいかなと。もちろんですね、外部の情報からいろいろ考えてみるというのも手なんですけれども、それにはなかなかいろんな情報収集が必要であったりだとか、やっぱり外部からの情報だけでは判断がつかないというようなことがあると思います。
一度でも見学に行けばその雰囲気で最初の数分である程度その施設の特徴わかると思います。職員さんがかなり生き生きと働いてらっしゃるなと印象になったりだとか、全然職員さんが楽しそうに働いてないな、あるいは利用者さんの様子からこの施設はかなり相当ひどい施設なんじゃないかなというような、いい施設悪い施設というところの見極めがさっとつくんじゃないかなと、最近は面接ではなくてまずは見学から来ていいよというような施設さんもかなり多いと思いますので、ぜひそうした手法も検討してみていただければと思います。最後にポイントです。今回は介護の労働基準法違反に関してお話しさせていただきました。ご覧いただいて自分の施設もしかしたらブラック施設かもしれないというふうに思われた方いらっしゃるかもしれません。特にですね、多いのは一つ目の介護職場というようなケースの方であるとか、あるいは長年勤めていると意外にそれが当たり前になってしまってなかなか気づけていないというような方も多いかもしれません。自分の施設ブラックかもしれないというふうに思われた方に関しては一人で抱え込まないことが非常に大事かなというふうに思います。結構いろいろ皆さんとお話をさせていただいているとうちの施設人たくさん辞めているんだけれども自分がいないと、もうこれ以上この施設なかなか成り立たないというような形で非常に使命感を持ってやってらっしゃる方も結構多くてですね、ただ一方でそういう方々も徐々にしんどくなってきて大変なご状況になってらっしゃるということもよくあったりしますので、一人で抱え込まないというのが非常に大事かなというふうに思います。ぜひですね、周囲の方に気軽に相談してみてください。意外には自分の中では当たり前になっているようなことも周囲の方からするといやそれ相当ブラックだよというふうに思ったり言われたりするかもしれませんので、自分では思ってないことを気づけるんじゃないかなというふうに思います。ケア長の方にご相談お話しいただいてももちろんウェルカムですので、ぜひぜひコメントであるとかで頂戴できればと思います。それでは少しでもこの動画がお役に立って皆さんの働き方が好転していくことを祈っております。個別の具体的なご質問がありましたら概要欄の方からメールであるとかあるいは DM 等いただければと思います。チャンネル登録もよろしくお願いいたします。さようなら。